桜。やめてくださいよ。もう本当怒られる。本当に怒られる。じゃあ、こっちの横に行こうか。この向きの。全く一緒ですよ。これはチキスと。このためにあげてんだと思う。一回リクガメ欲しくて、もう何回もペットショップ行ったことあったんですよ。
上なるって言われたんで。いや、買えねえな。クラブの見た目が近いじゃん。釣りです。食べるの。ケース